ランのリライフ談話室。幸せ感じたい。はい、ムーランです。リライフ活動を始めて本当に多くのがんサバイバーの方にお会いしましたが、私みたいなですね、統計科のがん患者さん、がんサバイバーの方にお会いするっていうのは本当にないに等しいっていう感じでした。でね、ある日舌がんの、手術をなさって闘病中なんですけども、お会いして何回かお会いしてお話しするうちに、もしかしたらこの方も私と同じ暗くなれない病という持病をお持ちかなと思う方を、にお会いしましたので、今日はご紹介したいと思います。それではいつもの通り、がんになったからあなたに会えたのコーナーです。はい、それではご紹介します。どうぞ。はじめまして、清水俊哉と申します。暗くなれない病乳房です。少し滑舌は悪いんですけれども、耳を澄ませていただくとちょっと聞こえやすくなると思いますので、よろしくお願いします。はい、その通りですよね、はい、ちょっとこう皆さん、ちょっと今日はもっと集中して聞いていただきたいと思います。清水さん、はい、ちょっとこのシャツ見せて、これこっちからプレイボーイって書いてあるでしょ。今日はね、清水さんの、今月は清水さんの月なので、一番イメージかなと思って、ただすいませんけど、ちょっとここ盛り上がりにかけてるので、ちょっとインパクトがあれなので、トークで盛り上げたいかなと。ちょっと鼻血が出てきた。さようでございますか。はい、ありがとうございます。ね、皆さんどうでしょう。今月はこういうノリでいきたいと思います。まずですね、清水さんに一番最初お目にかかったのはどこでしたか。ちょうど2年前のですね、新横浜のイエフライフ。そうでした。私ね、本当に先ほども言いましたけども、なかなか目にかかれないんですよ、この統計科系のね。でその時に清水さんが、バッといらっしゃって、イケメン清水さんいらっしゃって、びっくりしちゃって、私僕も初めてお会いした時にビビビッとビビビッと、はい、なるほどね、じゃあお互いビビビコンビなんですけども、でその時に多分、でもあの時はまだ本当に、手術なさって、そうですね、どのくらいだし、退院して3ヶ月ぐらいです、ね、退院して3ヶ月、はい、なるほどね、そこにいらっしゃるだけでも私ね、本当に大変だなっていうふうに思いましたし、でもいらして、みんなのところにいらしてくださったってすごく嬉しかったですよ。僕も先ほどムーランさんがお話ししましたように、統計科、入院すれば病棟に同じような患者さんはいっぱいいるんですけれども、統計科の病棟っていうのはすごく静か。そうですよね、みんなこう喋れなかったり、そうですよね、やっぱり喋ることが不自由になったりしますからね、なかなかその病院で友達ができるっていうのも、ないですし、同じような患者さんとちょっと知り合いになりたいなっていう気持ちもあって、一般です。なるほどね、でもあそこにも他にはいらっしゃらなかったですね。そうですね、やっぱりどうしても顔のがんっていうのは見た目
はですね、本当にそうです、はい、あとまあこういうふうに、まあ、僕みたいにこう喋ることに障害が残ると人とのコミュニケーションがですね、ちょっと苦手になってきて、なかなかこういうまあこう、まあ、和を食うっていうか、そういうことが難しくなってしまうんですね。そうですね、それは本当によくわかります、でもそれこそ清水さんも、はい、今本当にいろんなことなさってるでしょ。はい、まあ清水さんとはですね、フェイスブックもそうですね、ね、はい、つながっちゃってますので、うわーまたこんなことやっちゃってるよとか思うんですけど、愛を語り合ってる、はい、そう、さようでございますもう今、本当だけどお忙しいでしょ。もちろんお仕事もなさってて、その上に何なさってますか。基本的にはですね、まあ、僕はもう来るものを拒まるっていうか、ね、まあ、女性と同じ危ない危ない、まあ、そういう、スタンスで、なるべくこうたくさんのサバイバーさんの幅とか、まあ、医療関係者の幅と、お知り合いになって、まあ、いろんなことをこうやっていきたいなということで、まあ、日々制作しています。はい、なんかあれですよね、手話じゃないけどなんか、いろんなこともなさってるでしょ。そうですね、なかなかこう、まあ、喋ること難しいですよね。そこで手話とかあれですか。そうですね、まあ、手話はこれもいろんなこうその、まあ、発動の中でですね、そのいろんな出会いがあって、その中でこう、まあ、ある人にこう進めてもらって、その始めたんですけれども、まあ、もちろんその、まあ、本格的にそのまあ、手話でこう会話をするっていうレベルでは全然ないんですけれども、例えばですね、手話で、食べるってこうやるんですよ。紙を書くってこういうふうにやるんですよ。なるほどね。結構ジェスチャーにこう近い表現がいっぱいあってですね、大切なのは、まあ、喋ってる時にこう相手にですね、こう自分がその一生懸命伝えようとしているっていう、そうね、ことで相手の人も真剣にこう聞いてくれて、コミュニケーションがしやすくなるっていう、まあ、そういう、まあ、一つのこう性発情の、まあ、知恵みたいなものなんですよね。そういうことをいろいろ考えて、だけどそういうのって、病院でいろいろ教えてくれたりはしないんですか。もちろん、まあ、そういうようなことっていうのは、病院では、教えてもらえるようなことではないですよね。でも言語療法士さんですか、はいはいはい、とか、まあ、あまり存じ上げなくてダメですけど、はい、そういう専門に喋れなかったら、はいはい、そういう方が教えてくれるとか、はい、じゃないですか。はい、僕もですね、その、いっぱいその、まあ、入院中は、言語療法士の先生に、多少そのアドバイスは、いただいたりしたんですけれども、退院した後でこう喋るこうリハビリを、しようと思いまして、よくまあリハビリセンターってあるみたいな、ね、でそこにちょっと問い合わせをしてみたんですけれども、まあ、一般的な OP 言語療法士の先生っていうのが、脳梗塞とかで喋る部分に障害が残ってしまった方のその、まあ、リハビリメニューっていうのはあるんですけども、僕みたいにその、まあ、舌をこう切損した人のに向けた、リハビリメニューっていうのはないって断られてしまったんですね。はい、断られた。はい、ちょっとそうだったんですか。で、僕はその後ですね、またいろいろなとかお話を聞いて、まあ、そういうやっぱり専門の病院があってですね、そこも今口腔リハビリテーション科っていうところに、口腔リハビリテーション、はい、ああなるほどね、ちょっとあるんですね、始めたところなんですけども、
母まあ、そういったその統制、統制不安っていうのはですね、その治療ももちろん大事なんですけれども、治療が終わった後も、その生活の、まあ、サポートっていうか、どうやってその日常生活を送っていたっていうのは、とても大切だろうか、もう本当にそう思います、ね、はい、もうあのね、がんは治った、そこで治ったからいいってもんじゃないですよね、本当にそこからどうやって生活していくかっていうことね、私もそう思います、まあ、特にその当社は喋るとか食べるっていうことは、生活の非常に基本的なことで、その喋ることに障害が残ると、仕事にも影響が出てきますね。はいはい、仕事大変だと思います。そうすると、その、まあ、お金、経済的な面でも非常にこう大きなこうものがあって、そうすると、その、まあ、家庭がどうなっていくかとか、まあ、本当にそういう生活全般に関わってくる問題がたくさんあるので、そういったことをやっぱり補える。ですよね、とても大切だと、非常に痛感しています、はい、いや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 、今日はですね、もうあの、まあ、こういうお話から始まりまして、今月は、もうあの4回ありますから、その都度その都度ね、こういうあの皆さんにアピールを、出していきたいと思います、ね、こうあれも言おうこれも言おうってちょっと考えて、来週またそうですね、ぜひ喋り始めると止まらないそういう2人いるのでどっちかがあのちょっとって、あの、言っていただくようにしましょうか、はい、はい、それじゃあ、あのそういえば、いつもあの頑張りマッスルやってるじゃないですか今回はその、今月はそれで決めることにしましょう、ね、じゃあ頑張りマッスルで入ってきますか、はい、それではまたもじゃあ来週ね、見ていただくということで、それでは頑張ります。